昔昔、その昔、ハロウィンとクリスマスがぶつかり合って一体何が起きたのか、お話ししましょう。それは悪夢のような物語。ある暗い冬の晩、ジャック・スケリントンはふと思った。ハロウィンタウンには何かが足りない。そんな時、ジャックが目にしたのはクリスマスタウンの暖かい明かり。すっかりクリスマスに心を奪われたジャック・スケリントンはサンディ・クローズになることを決心したのです。クリスマスの前の晩、家は悪夢に包まれて寝ずさえも震え出す。なぜなら今宵はお待ちかね、サンディ・クローズがやってくる。暖炉の前の靴下には不気味なプレゼントが詰め込まれ、すやすやに行く子供たちもやがて悪夢に癒された
たすら君は黒い鳥はすぐに動き始めますので決して立ち上がらないように。始まった。
ありがとう、サンディーロース。とっても楽しかったわ。こんな素敵なクリスマス忘れられないだろう。そのまた来てくれて忘れない。セーフティーバーは私が。ご視聴ありがとうございました。この動画が面白い、参考になったなと思いましたら、いいねボタン、コメント、チャンネル登録をお願いいたします。さらに特別な生放送が見たい方は、メンバーシップの登録もよろしくお願いいたします。それでは次の映像でお会いしましょう。ジョマジでした。バイバイ。